ボートレースクラシックぶっちゃけ勝負出演者の登場です。まずはここまで的中率 29% お母さんが泣いてます、徳増あゆみ。続いてはここまで的中率 38% このままでは大阪帰れません、増田あゆみ。そして最後は的中率 42% でももう自腹5万円つぎ込んでます、長嶋智弘。いやいやいや、かっこつけてるけど長いな、長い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 。めっちゃ短いですね。来たよ。自ら BGM。ベストを尽くします。出た出た。怒られる。絶対。さあ、何ですか本当にこんなステージまで使わせてもらっちゃって。ね、いいんでしょうか。もういいですよ。いいですか。僕はもう自腹なんでね。もうどうぞ喋ってください。お好きに。今日反省するとこいっぱいあるんじゃないですか。なんでですか。だってね、ちょっと初めの9レースまでは。今日後で3レースで。結局だから全然反省しないんですけど、誰も勝ってないんやろ。そうです、そうです。終始言って終始終始発表します、よろしくお願いします。はい、徳正あゆみ28,170円、勝ってないやん。増田あゆみ27,810円、負け取るやないか。ほんで長嶋智弘、智弘芝居たろか。アウトです。今日4日目反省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 します。こいつなんや、誰が呼んでんこいつ。お、すげえやん、3人歩みやん。お、イエーイ。っていうか、なんで私ここに呼ばれたのか分からへんけど、ポッキー三姉妹よりもなんか汚い三姉妹。ちょっと待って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 、汚ね、汚ね、汚ね、長女、次女、三女、奇跡のトリプル歩み。いやいや、ところで、でもダブル歩み、ほんま不甲斐なさすぎる。あ、ちょっと待って、長嶋智弘、ほいで、はい、収支は。いや、だからマイナス5万ですよ、はい、自腹で。そうです。本当は10万を使い切りましたから。それでもね。10万使い切った。で、自腹が5万円ってことは、マイナス15万円。そんなん今4日目でしょ。4日目です。え、なんでそこでなんかそういう感じになるか、俺は分からない。私は最後にボーンって増えたら俺の勝ちやわ。あ、そんなんなんか3万円はちょこまかやで。そのアホみたいな、なんか金額でちょろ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 やってるより潔く行った方がええと思うで、ほんま君たち。先あの帽子のお兄さん、いや勝てる規定に言ってましたよね、ちっちゃい声でね。いやいや違う違う違う、それはもう言ってた毎朝 ATM 寄っとった勝てる気もせえへんやろ俺は。でも明日は明日の風吹くから僕知ってるんですよ、3日目4日目弱いって。うん、そうですね、僕4日目負けるってずっと言ってたから。お、僕は無謀な勝負に行ったわけ。もう、ほうほうほう、なぜなら今日スタートが5万9000円しかなかったから、うん、ぶち込んだら全然来おへん。いつもぶち込んだら来るんですけどね。ああ、今日はチャックも変わり、どないなっとんねんつって明日は新たな気持ちでやりますんで、僕明日が勝負がけですね。はい、入金します。だからもうちょろまか入金しません。お、おいくら。明日10万入金します。うわ、いいですね。それでどうぞもうなんか5万でそうちょろちょろ使っててなんかなくなっていく感じ嫌なんで、はい、もう10万でいきます。お、いきますから。ATM に、はい、セブン銀行行ってきますから。